こんにちは、チーフの三浦です。11月2日、本日のフロンティア TV を始めます。今日は深田恭子さんなどの誕生日ですね。誕生日という方、おめでとうございます。さて、本日新着物件入っておりますので、そちらをご紹介させていただきます。富士吉田、河口湖、それぞれ入っておりますけれども、富士河口湖町、船津 2DK が55,000円、ハイツメイプル河口湖。一軒見てみますか。富士吉田市辰ヶ丘にある物件、ビレッジ H という物件ですね。3DK で52,000円。まだ入居しておりますが、12月中旬から入居可能なお部屋になっております。こちらの物件、360度室内ストリートビューや動画もあるんで、ちょっと満室でね、どこも見れないんで参考にしていただければと思います。はい、こちらの物件ですね。はい。辰ヶ丘。中銀のですね、道向かいにありますので、銀行行くときも便利ですし、平成通り沿いですからね、どこに行くにも結構出やすい場所になっております。物件から北にですね、ちょっと行けば小学校、下吉田第二小学校、下吉田中学校がございますので、通学も便利ですよね。はい。ただ、西向きというところがあるんですね。ちょっとネックかもしれませんが、東にもですね、窓がございますので、うまく午前と午後を使い分ければいいんではないでしょうか。はい、本日ご紹介させていただいた物件の情報はこちら。その動画はですね、こちらをクリックすれば出ますので、よろしくお願いします。では本日はフロンティア TV を終了します。ご視聴ありがとうございました。